いらっしゃいませ。ありがとうございました。ありがとうございました。いただきます。ごちそうさま。ありがとうございます。
方に移動します。よく狙ってください。次はどこを狙いますか？どうします？うまく狙えましたか？自動で動きます。横に移動します。よく狙ってください。どこを狙うかがポイントです。うまく狙えましたか？自動で動きます。よし、飛ばすぜ。やったぜ。
ほら、どうだ。ほら、おっしゃ。いらっしゃいませ。ありがとうございました。運動になったかもな。そっちだな。ちょ、早いって。相手見てから喧嘩売れっつーの。おー、行くのか。どこだ。
と？静かに。匂うな。いらっしゃいませ。ありがとうございました。ありがとう。
いらっしゃいませ。いただきます。ごちそうさま。ありがとうございます。
らいか。ああっ、相手見てから喧嘩売れっつうの。おお、いくらか。いらっしゃいませ。いただきます。ごちそうさま。ありがとうございました。いらっしゃいませ。ありがとうございました。なあ、俺たち旗から見たら変じゃねえか。そうか、野球の試合帰りの親子にしか見えねえだろうか。そうかな。お、あいつは今出勤したところみたいだな。なあ、本当に母ちゃん来るのか。わからん、だが可能性はある。ミキコが次に剣持ちを狙ってるならな。それじゃあしばらくの辛抱だな。火貸してくれよ。うん、同じだな、タバコの銘柄。言ったろ、未成年だろうが。やめとけ。しゃ、さて、ちょっと場所変えるか。なんでだ。同じ場所でずっと張ってたら怪しまれるだろ。それと服装も変えるぞ。よし、つけてみよう。
けられへんってね。この前話しとったジジイがおるやろ。立ち退き拒否しとる一人暮らしの頑固じいや。うんうん、どうなったの？孫みたいに可愛がっとる犬ころがおるね。あれさらってやったわ。かわいそうだよ。でな、じいさんにホットドッグ届けてやってね。それじいさんに食わした。犬の肉や言うたらゲロ吐いてめっちゃビビっとった。しゅーちゃん、冗談の趣味悪いってば。その犬生きてるんだよね。ああ、犬は西尾が可愛がっとるわ。よう懐いとる。じいさんが言うこと聞いたら返してやるつもりや。西尾がな、毎晩合コンやっとんねん。あいつ女が欲しくて必死やねん。かっこ悪いわ。メンズエステとかすごく行ってる子だよね。せや、男磨けば女の方からやってくるもんやが。あいつは中身があかんねん。心が汚いねん。エステで顔磨く前に心磨かなあかんわ。今度グレンカイで滝にでも打たれに行くのもええかもしれんな。でも心が綺麗になったら半グレとかやってられないんじゃない？何言うとんねん。俺らは汚いことなんか何もしとらんで、半グレなんて人が勝手に言うとるだけや。俺らはな、ただの仲良しグループやねん。寄付なんかもしとるねんで。そうなんだ。
確かここに。話せよ。その人嫌がってんだろうが。ん？ああ？ガキは引っ込んでろ。話せってんだろ。純のやつ、たく仕方ねえな。このガキは。早く行きなよ。ありがとう。邪魔しやがって。こりゃしつけてやらねえとな。待て。そいつは俺の連れだ。文句なら俺が聞いてやるよ。んだてめえ、こいつの親父か。だったら親子まとめて教育してやるよ。やらせてもらうぜ。覚えてやがれ。おっさん悪い。剣持を追わなきゃいけないのに。そうだな。だがお前がやったことは正しい。だから気にすんじゃねえ。そうか。それに剣持はまだこの近くにいるはずだ。急いで探すぞ。ああ。足崎おるやろ。あいつがあそこにピアスしとったらしくてな。あれ、仮装の時外すんかな。普通は外すんじゃない。せやけど葬儀屋かてそんなとこまで見えひんやろ。お稲荷さんの裏側やし気づかへんのちゃう。お稲荷さん知らん。お稲荷さん、あそこのことそう言うやろ。耳たぶってお稲荷さんって呼ぶの。もしかして大阪の方言。おいおい、かまととぶるなや。かまとと。あかんあかんわ。ジェネレーションギャップか。お前には教育が必要そうやな。ああ、
兄貴、あいつらっす。ん？あ、さっきの。お前か。俺の後輩を可愛がってくれたのはよ。お礼に来たぜ。死ねや俺は。ねえ、もうめんどくせえな。それどころじゃねえが、仕方ねえ。速攻で片付けてやる。ぶっ飛ばしてやるよ。手間かけさせやがって。ジュン、急いで剣持たちを追うぞ。俺のグレンカイもでかくなったもんや。最初は9人かそこらの大学のサークルやったやで。すごいよね、しゅうちゃんのことを慕ってたくさんメンバーが増えたんだよね。せや、グレンカイはなフラットやからな、上下関係とかないね。そこがええらしいんや。みんなニックネームで呼び合うんやで。俺はな、上下関係とかそういう堅苦しいの嫌いやね。そうなんだ。グレンカイのメンバーはみんな友達や。一緒に飯食って酒飲んで旅行にも行く。困った時は助け合う。仲間傷つけたやつは許さへん。仲間傷つけるやつがおったらみんなで一緒に袋叩きにすんで。そやけど入るも抜けるも自由、縛りもあらへん。それがルールや。じゃあ抜けた人は仲間なの？もちろんや。せやからカムロ町でグレンカイの OB 殺しとる女は必ず見つけ出してぶっ殺さなあかんねん。生きたまま皮剥いで、その皮目の前で犬にでも食わしとるわ。楽しみやわ。偉いね、シュウちゃんは。友達を大切にするんだ。あね、うん、新しい店気のせいか。
なあ、あそこって何？ああ、お前は知らなくていいことだ。ん？あれってどうした？あ、やっぱ母ちゃんだ。なんだと？きっと剣持のやつを尾行してたんだよ。まずい、罠だ。え？剣持の野郎、わざと尾行させてミキコをおびき出したんだよ。離せ！ミコさん！どうする？もたもたしてられねえ。勝ち込みだ。マジで？俺はどうすれば？危ねえから、お前は事務所に戻ってろ。分かった。母ちゃんのこと頼んだからな。バトンとこのカイト、なんでてめえが。ミキコと一緒にいたよな。どういうことだ？ミキコさんを依頼人を守るためだ。それじゃあまさかお前らの依頼人ってミキコだったのか？そうだよ。詳しい話は後だ。ミキコはどこにいる？ミキコさんなら上に連れて行かれた。やられたぜ、このホテル。クレン界の島らしい。チッ、だとすると厄介だな。カイト、すまねえ、頼む。あの人をミキコさんを助けてやってくれ。言われるまでもねえよ。早速現れやがったか。やらせてもらうぜ。おい！そんなんじゃ当分動けねえだろ。とりあえず表に出とけ。悔しいが、そうさせてもらうぜ。エレベーターは一番上で止まった。あとは頼む。
当だ。やつを部屋に近づかるな。ってことはミキコがいるのはそこだな。邪魔だ。どきやがれ。ぶっ飛ばしてやるよ。どれや。してたんやってんな。はあ、一歩遅かったようやな。あんた何を守るつもりやったんや。You
やがれ。やらせてけよ。どんだけタフなんだよ。何言ってんだ。あの女の家、中には誰もいねって、よこいつやって聞いとったよ。だから火つけて。忘れさせてくれるくらいにな。なあ、もっと殴ってくれや。せやないと痛あてあかんのや。たまらんのや。ここがずっと痛いんじゃ。
お前は死ぬまで怯えて苦しめ。ミコ、遅くなってすまなかった。